1時おすごい時間。ああそりゃそうか、前なんかあの1個前24パート24じゃもう1時まで1時まですごい時間だな。1時までそのね、あの地下でね探し物をしてたんだったな。空も家の人もちょっとおかしくなったんじゃねえのみたいな感じで接するわな。若干おかしくなったんじゃないのっていう感じでね。午前8時30分あどうも新しいです。シェンムー実況やっていきます。今日は気合が入っちゅう。今日は入ってるよ。試合がね全然違う。気合のノリが違う。賃貸人に会いに行かなければ。これさバカバカしいよな全部このメモ、まあ大事かもしれん。こうやってメモ取っていくのはない父のことにな。声がちょっと遠いか遠くないか大丈夫か OK。 いつもあのマイクの高さが微妙で、マイクを今日の文化ティッシュペーパーのロールの上に置いて高さを調節している。した上であのそのティッシュペーパーをの間にを手の間に挟んでマイクの向こう側にねドルミキャスト水を用意するの忘れた。気合は入ってるけど喉が空回りしてカラカラになるかもしれない。空回りの空は喉がカラカラの空ってね昔から言うじゃない。言わんけど、やっていくぞ。陳大臣に会いに網浜町まで行ってきます。ちょっと行ってきます。ちょっくりエピソードないよな。いつもエピソード出すの忘れているな。猫ちゃん、うちの猫によく似ている。雑魚だなこいつは。雑魚猫に用はない。新大臣に会いに行かなければ。おっとこっちの猫にも餌やろう。この町は猫が多い。撫でる。ほら気持ちいいだろ。あんまり気持ちよくなさそうだったな。なんかやろう。煮干し。ここのここを通りかかるために猫に餌をやっていこう。とりあえずはうまいぞ。とりあえずはね。見てお兄ちゃん、おいしそうに食べてるよ。おいしそうに食べてるよ。いっぱい食べればすぐ元気になるぞ。おばさん声優が無理して出した声のような声をしている。めぐみちゃん、めぐみちゃんだっけ。めぐみちゃん、めぐみちゃん、お兄ちゃん、めぐみちゃん、お兄ちゃん、ほらペロペロしてるよ。毛づくろいしてる。なに体を。づくろいって実際何なんだろうな。待てよ、また設定が変わってないか。設定をいじるのはどうこうだ。これか、シェンムーモードじゃねえんだよ。ゲームモードでいいんです。シェンムーモードとゲームモードの違いは？声と字幕でゲームを進行。まあ別にスキップをするときだけ字幕が出るんだもんな。いや、それは必要ない。初めから文章出といてくれた方がいいよ。そういえばだ、あまし関係ないのだが、よく知らない電話番号から電話がかかってきたときって皆さんどうします？これまず出ないんだけどね。鉱山ってところかな、電話かかってきた。鉱山、兜山かもしれない。電話番号的になんか昔住んでた場所の電話番号な気がするが、誰からかわからんが取れない。こういうのでフラグをへし折ってんだろうな、きっとな。何かしらのフラグを。あら、昔の人がもしかしたら骨董品に詳しい人。骨董品、ぬか堂には。ええ、それなら、あと昔は変な置物とか話が始まるとな。山岸さんのところに行ってみるよ、とりあえず。いかんでか。昔の知り合いからの連絡かもしれん。しかしだ、しかし知らない電話番号を出るのはやはりちょっとあの難しい。俺にはそういうメンタリティを持ち合わせていないからね。あれ、山岸さんいねえぞ。山岸のおじいさんがいない。なんか音楽が不穏なんだよな。スイーンってか、ウェーンって音がしょ。ウェーン
ってことだ。東京奪われるんじゃないか説。怖いね。まず山岸のおじちゃん、この左って何があるの。おお、え、何だろうこれ。あ、ここも住居なのか。住居なのか。コーポ若葉、こういうところって実際問題何のために作られてんだろうな。コーポ若葉の住人ねえ、コンコンってノッコできたりするんだろう、するんだろう。外出中かな。誰に外出中かなって。102号室の人にどうでしょう。確かね、本当にシェンムーの一人一人のキャラクターは帰るところが決まってて、夕方とかになってずっと追尾しとくと、その人の家まで行けたりするんだったような気がするが、しかし何のためにそこまで用意されてるのかがよくわからんというね。もうちょっと作り込んだら面白いんだろうけどね。人の家に押しかけていって何かが起こるとかな、そういうのがあれば。あれ、いねえ。山岸のおじいちゃん探してたのに、いない。どこにもいない。まあ、賃貸時に会えばいいでしょう。あ、田島。何してるんだ。何してるの。なんだっていいじゃない、別に。疲れてないな、田島には。悪かったな、田島。じゃあ、またな。キリ。田島にはあまり疲れてない。なんか街の中走ってたら何かしら、イベントでも起こるんじゃないかという。あ、名前出てこない。骨董屋の娘。いや。お兄ちゃん。ちょっと聞きたいんだけど。うん。急いでるの。ごめん。わかった。なんか話が進むかと思った。音楽が不穏だから、なんか街歩いてたらイベントの一つでも発生するんじゃないかと思うんだけど。そんなことないか。あの緑の服の人誰だっけ。どっかで見たことあるぞ。この人誰だっけ。どうも。ああ、いつもどうも。またよろしく。ダメだ、誰か思い出せん。誰か思い出せんで。誰だっけ今の人。街で出会う人が大体みんな知り合いみたいな。そんなことはないんだけど。あれ、ホクホク食堂開いてねえ。あ、まだ開いてねえ。ホクホク弁当食堂じゃねえ、弁当だ。なんも分からんな。原崎。葉月くん、無茶しないでね。分かった。無茶しないで中とかした原崎。あ、今店が開いた。面白いな、今店開いたぞ。ここのホットドッグ屋の、ホットドッグ屋の店主かと思ったら違ったな。お、いらっしゃい。忙しいですか。いや、思ったほど独立したはいい。ほんま世間話で終わるな。頑張ってください。世間話を切り出した途端、頑張ってください。出会って3秒で出会ってください。出会ってください。頑張ってください。特に何もねえな。ひたすら走ったな。骨董品に詳しい人を探すわけでもなし、ひたすら走ったね。このサンタクロースに聞いたなんかヒントくれるんじゃないか。メリークリスマス。あ、お兄さん。はい。ウォータードラゴンでヴィンテージジーンズ大安売り。ほう。クリスマスセール中です。ぜひ。いえ、いいです。いえ、いいです。しよう。あれ、この人さ、この人あれじゃね、網浜町にいなかった。すいません。はい。走ってなかった。ごめんなさい、今。そうですか。そうですか。ヴィンテージジーンズがお安売り。ウォータードラゴンに行ってみよう。特に本当に何のイベントもなかったな。何かあるかと思ったな。ヴィンテージジーンズを買いに来ました。すいません。きっとぴったりのジーンズあるから安くしてありますよ。また来ます。ジーンズメンヘラお姉さん、さようなら。他になんかないか。すいません。メリークリ…あ、お兄さん、ジュピトリスのスカジャンがなんと 50% オフ。この人にやたらセリフが用意されている。ぜひご来店を。いや、いいです。いえ、いいです。いえ、いいです。バシッ。
家いいです、いつでもどこでも家いいですと言える人間なの。ちょっとノリ貸して。家いいです。そういう人間なんて。特に本当何も、あれ この人がさっき、あの、いや違う、ちょっともう顔がふっくらしてる。この人ではない。ね、通りかかって誰かなって思ってた人、これではない。ゆりこさん、ゆりこさん、骨董品に詳しい人を知りませんか？骨董品に詳しい人今探してんだっけ。骨董屋さん行けばいいじゃない。文化堂へはもう行ってみたんです。他に誰か心当たりは。山岸さん、昔凝ってた時期が亡くなった奥。そうですか。山岸さん探した方がいいんかな、ほんまに。賃貸人の前に山岸さんを。山岸のおじいちゃんを探すのは難しいぞ、正直。どこのエリアを徘徊しとるんかがわからんけよ。ここじゃな。龍さんですよな、これな。としたらもう一つの公園か。また君か。また君か。教えていただきたい。私に天竜治癒。それは香港。それ聞いた気がするって。なるほど。いや、たほんまに礼に及ばん。ボケ老人じゃねえか。ボケ老人のザレ方、ザレごとに礼を言うほど暇ではないのだよ。中村だと思うんだが、あれ中村、おい、おい中村、おい中村。ダメだ、返事がない。ただの屍のようだ。さすがにこんだけシェンムをね、やってるとね、人の名前をだんだんと覚えてくるな。中村、田島、龍さんと山岸さんぐらいはわかる。ああ、でも店の人くらいしかわからんな。ゆり子さんって言ってると今わからなかったもんな。山岸のじいちゃん、おじいちゃんの家はここなんだ。ここにいないとすると、あともう一つ可能性があるのは、あともう一つ可能性があるのは、こっちの言う、こっちの公園、桜ヶ丘公園、ここしか可能性がもうない。いた、ででん、当たり、当たり。この勘のさえよ。あのいや、リョーク、酒を飲んで、ワンカップ大関を飲んで。ちょっといいですか。構わんよ。構わんよ。教えていただきたいことが。構わんよ。何かね。構わんよ。これです。おお、宝物をさっと取り出した。珍しい説教だな。説教。宝物と呼ばれているらしいんですが。ほいほい。ほいほい。その辺のじいさんに見せるものか。宝物が掘ってある。宝物が掘ってある。疑惑のある鏡でしょうか。鳳凰は伝説の随鳥だが。随鳥って言葉はあまり聞かねえな。不吉な予感もする。不吉な、不吉な。中国では吉凶二つの意味が隠されている宝物が多い。うん。陰陽の火とも言う。ほう、陰陽の火。用心したまえ。用心したまえ。お父上の非業の最後とは何か関係があるかもしれん。大して役に立てんの。わしにはそれくらいしか見えない。ほんまに大して役に立っとな。わかりました。さりげなくまたポケットに。ありがとうございました。宝物鏡をポケットに。なんかあの小さいバッグとかなんかそういうものに入れた方がいいんじゃねえか。ほほう、一応ページが埋まったね。なんか随分遠くの、めっちゃ遠くのページが埋まったね。こんな遠くのページを埋めることに意味があるのだろうか。このメモ帳ってシェンム2にも持って運ぶんだっけかな。持ち運ぶんだったっけかな。その辺の知識がうろ覚えだわ。うろ覚えというか、まあシェンム2やってねえから、なんか昔、随分昔に見たプレイ動画での知識だけどね。
今日は気合が入っている。今日はあと5分喋り倒していくぜ。うわんこワンコのケツを追っていく。追っていかねえよ。チン大臣に会いに行くんだっつうの。一応でもこれでなんか会話が開けたのかな。骨董品屋に詳しい人は誰ですかって聞いたら山岸さんでも誰も答えがなくなってるだろうから、そこから何か話が。原崎、葉月くん、無茶しない？連絡して。できる。わかった。わかった。こんなおっさんだっけ？見たことない。見たことない。サンタクロースに言ったら中村。中村。何？何してたんだ。ブラブラしてるの、息抜きに。ああ。いつも遅くまで勉強してるから。大変だね。そうか。将来ね、保母さんになりたいの。保母さんになる程度だったらそんなに勉強しな。私子供大好きだから。ああ。さりげに夢を語ってくれている。またな。正直中村の方が葉崎よりも意思疎通ができてるんじゃないか説。あります。空が明るいね。今日は空が晴れてる。いつもなんか雨っていう感じだから空が晴れてるの珍しいな。さっきのあの花束を持ったのはそうだよな、あのバー横須賀の客引きの人だよなっていう風にね。文化堂のねお嬢ちゃん、こんな人いたっけ。あのすいませんけど今はちょっとどこかその辺で聞いてくれる？何を？何を？どうしよっかな。タムさんに聞いたらなんか答えてくれんかな。タムさん、こんにちは。おす。またうちに預け。ああ、ありがとう。会話になったの。もう行っていいか、陳大臣のところに。この人あれかな？誰だっけ？ちょっと。は？道なら他の人に聞く。誰だっけ？誰かわからん。店長。いやあ。最近ゆり子間花屋は徳さんと。そうですか。誰の話をしたんだ今。はあ、一般人はあまり知らない人の名前を出しがち。入れ墨のおっさん発見。とりあえずここまでにしましょうか。なんか何の収穫も山岸のおじいちゃんに話しただけの回だったな今回は。バスを待ちながらということで、パート24こんなしょうもない回になっちゃった。気合が入ってたからにしょうもない回になって、まあむしろ逆に、まあいいや。じゃあパート25で終わりましょう。24であったんだっけ。25か。これがパート25。次回パート26で会いましょう。ほんなまった。